入ってきます。環状線、これなんだっけ、中央環状線か、中央環状線内回り、できません。ここはちゃんと止まらないといけないね。見てるからね。左折します。はい、止まりました。ちゃんと。お、1台出たから入ってるな。あ、そんな混んでないね。2台入ってる。ここのとこ3台、4台ぐらい入ってるか。5台ぐらい入ってる。9番に入ったかな、6だか9だか。忍ばずの池でお祭りやってるんですよね。
ボブリッジ入ってきました。空がすごいですよね。雲が下の方はまだもやがね出ててビルが透けてますよね。都心の方入ってきました。これから渋谷の方に向かいます。東名に入っちゃいますんでね。まあ明日休みだから東名って帰っててもいいんだけど、最近ねあまり遠出しないようにしてるんですよ、節約で。景気悪いですかね。去年が随分ねちょっと遠出しすぎたっていうのもあるけど、でその人ね結構ふくよかなんだよね、女性の方でね。ふくよかって言い方あれだけど、でまあ日本語は話せるんだけど、外国の方でね、中国かと思ったらね、なんか向こうから言われた、あんた私中国人だと思ってるでしょ、え違うんですかって言ったら、あそこのなんだっけ、ビルマでって、今はビルマって言わないのか、ビルマの建事っていうね、ミャンマーか、ミャンマー、ミャン、はい、トンネル入りました。猫さんの作ったトンネルです。最近ね覗いてくれないですよね、猫さん。でこれで左に行くね。ああなんか来た。ちゃいました。トンネルの中なんでね、電波ちょっと弱いと思いますね。ネットでの知り合いでねいるんですよ、猫さんっていう方が、ものすごい物知りの方がね、ずーっとこう見てもらえるっていう、そういうレベルじゃないんで、まあたまに来てくれるって、なんか今跳ねたかな、ドンっと、ね、大体こう外配信が多いでしょ。この周回がね、中央環状線っていうやつですね。C2 っていうか、
その湾岸で反対方向に向かって、でこっからねもう一回レインボーブリッジを入って今度はあの渋谷に行かないで、その都心環状線か C1 をぐるっと回りたいと思います。もう一回左車線行く、環状線から抜けていきますけど、レインボーブリッジです。目の前右側行くとね、さっきのね、あの環状線ぐるぐる回る都心環状線ね、でこれまっすぐ行くと横浜の行っちゃうんで、左に車線変更してレインボーブリッジの方に入って、環状線外回り C2 の方ね、一周して終わりたいと思います。一周でだいたい1時間ぐらいかかるかな、と2時間ぐらいの尺になるかね、3時間はかかる。一応アーカイブは残しますんで、皆さん後で見てくださいで、 できれば切り抜きもね作っていきたいと思います。あとショートの切り抜きもね、でその作業をしながら家でねハイボールを飲みながら、愛知屋のねハムカツをつまみながらハイボール飲んで、で動画編集して今日が終わっていくっていう感じですかな。50キロ、これ制限速度50キロですよ。もう80キロ出てますよ。タクシースピード違反ですよ。捕まりますよまで行かない。
ね、ドライブ配信してます。2時間、まあ今1時間40分ぐらい、もう少しで2時間になりますね。長いトンネルを走ってます。今池袋を越して新宿かな、もう次が。全部走り抜きますから、ここをね後で切り取ってね、ちょっと動画にしましたよ。音楽だけつけてね、 BGM つけて、ハイスピードにしてもいいんだよね。倍速とかね、4倍速ぐらいにはできなくて、まあ1回上げて、もう1回、まあ1分で作ったこともあるもんね。1分、あの60秒ね、ショートでね。
でモニターが、モニター側が全然読み上げてくれてなかった。今あの配信の方の明かりを上げました。大変申し訳ございませんでした。セッティングミスです。一応今ね、日本一長いトンネル、道路トンネルを走ってます。でここがね、東名、あ、渋谷来てんのかな。もう人があのトンネルで流れてんだけど、これもあんまり効かないって聞いたね。外気温がね、今35度です。だからそんなでもないな、今日はね。40度以上になるんですよ、このトンネル。
いでしょこのトンネル。日本一長いんですよ。首都高にあるんですよ、日本一長いトンネル。山手トンネルっていうかな、確か。ここまでです。走り切りました。あ、なんだこれ、事故か。抜けたら左に入る、単なる渋滞か。もうちょっと行ってよ。長かったでしょう。何メートルあるんだろうね。ググると出てくると思いますよ、山手トンネル。とりあえずこれからね、一応家に帰るんですけど、帰路に向かいますけど、もう一回ね、レインボーブリッジから都心に入って、この次の橋ってことかね。朝日は見えてきましたね。皆様大好きなモニュメントが見えてきました。
たいですね。やっぱり右に行くんだね。ちょっとなんか遅いのに右側に。これちょっと車間距離空けよう。合流するとき難しいもんね。またね。久々のドライブ配信でした。これからね、ここで京丹さんと納豆を買っていって晩酌したいと思います。おやすみなさーい。